皆さんこんにちは。タイアクアリウムチャンネルです。今回の動画は我が家の紅龍スーパーレッド1号の成長記録の更新となります。私の家ではスーパーレッドを3匹飼っていて、それぞれに名前は付けていないので1号、2号、3号と呼んでいます。このスーパーレッド1号を迎え入れたのが2023年9月で、現在2024年4月で約7ヶ月となります。迎え入れた当初の映像はこちらです。迎え入れた時の大きさは約15センチぐらいでした。こちらが7ヶ月経った現在ですが、体の大きさは約32から33センチぐらいかと思います。餌に関しては人工飼料をメインとしてあげています。一時期人工飼料への食いつきが悪くなった時期があったので、代わりにカエルやエビなどの生け餌をあげていました。その時は生け餌であれば食べてくれていたのですが、生け餌を多くあげればあげるほど人工飼料を食べなくなってしまいました。これではダメだと思い、ある時期からは生け餌は一切与えずに人工飼料だけに戻しております。人工飼料に戻したばかりの頃は生け餌が恋しかったのか、人工飼料には見向きもしなかったのですが、3日ほど餌を与えずに我慢させたところ、人工飼料を普通に食べるぐらいに戻ってくれました。現在は2日に1回のペースで人工飼料を与えるようにしています。うちの水槽は結構シンプルに飼育をしていて、混泳仲間はアロワナプラスマックスで2匹までとしています。このスーパーレッド1号の水槽の混泳仲間はすっぽんもどきを1匹入れているだけです。あとはお掃除屋さんとしてプレコを数匹入れていますが、プレコは基本的に混泳の数に含めてはいません。すっぽんもどきはアロワナの人工飼料を一緒に食べるので、わざわざすっぽんもどき用に餌を用意する必要はなく、餌の管理も非常に楽です。またすっぽんもどきは通常は水槽の底の方にいますので、水面近くを泳ぐアロワナの邪魔にならずにお互いにのびのびと暮らしています。水替えはあまり頻繁には行っていません。だいたい週に1回か2回だけ水を替えている程度です。1回の水替えでは水槽の3分の1ぐらいを換水してろ過フィルターを洗っている程度です。尾びれや背びれはだいぶ赤くなってきていますが、体は相変わらずまだピンクっぽい色のままです。実は3月の上旬に仕事で海外に行っていて、1週間ぐらい家を留守にしていました。その出張から帰って、あれ、アロワナの色飛んでるってまず思いました。2月の末頃の動画を見るともう少し赤かったなという印象なのですが、3月初旬には色が褪せてしまいました。1週間の間餌なしで空腹にさせていたのが原因かどうかはわからないのですが、3月上旬に自分が1週間家を空けた期間にだいぶ色が薄くなってしまった印象でした。あれから1ヶ月ほど経って少しずつ色は戻ってきているかなと思いますが、
それでもまだボディの部分には赤い発色はありません。発色についてはあまり焦らずに気長に育てるようにしています。今回は我が家のスーパーレッド1号の成長記録を更新させていただきました。成長はゆっくりですが病気もなく健康に育っています。今後も成長記録を更新していきますので、チャンネル登録していただけますと嬉しいです。それでは次回の動画でまたお会いできることを楽しみにしています。最後までご視聴ありがとうございました。